手加減無用だ。うん、とっとと始めよう。俺の番だ。油断したかな。これが私の切り札。オーバルエネルギー充填。行くぞ。セイ。未熟な。見たか、八王が一刀。
Thank you.
さてと、一足先に集まったのはいいけど。正直、何かしてあげられるアイデアが浮かばないよね。ああ、僕たちの時と違って、彼女たちはお互いわきまえている。先月の実習にしたって、いい結果とは言えなかったが、トラブルはなかったからな。ああ、だからこそ、なんとかしてやりたいと思うんだけど。アリサたちによれば、あの二人はお互いの存在を戸惑っているみたいだな。うん、そんな感じはするね。別に嫌っているわけじゃないけど、納得がいっていないというか。片や部門として知られる由緒正しい貴族の嫡女、片や両兵団に拾われて育った戦場で生きてきた少女。考えてみればお互い全く違う世界で育ったわけか。ああ、もしかしたらそこに。待たせたな。ああ、おはよう、ラウラ。ふん、待ち合わせより随分早いじゃないか。余計な心配は無用だ。波風を立てるつもりはないし、戦術リンクについてもなんとかものにしてみせよう。我らとて決していがみ合っているわけではない。そうだろう、フィー。実習の邪魔はしないから安心していいよ。そうか。うん、そのあたりについては全然心配してないけど。とにかく準備を済ませて駅に向かうとするか。一足先に B 班も出たはずだ。うん、行くとしよう。
りですね。え？あなたは。鉄道憲兵隊だったか。確かクレア大尉でしたよね。はい、覚えていただいたようで何よりです。3ヶ月ぶりくらいでしょうか。この人がリーンたちが言っていた。泣く子も黙る。鉄道憲兵隊の将校殿か。あの、もしかしてあなたが今回の特別実習の課題など。 いえ、あくまで今日は場所を提供するだけです。正式な方はいらっしゃいましたね。ああ、ちょうどよかった。この声は。父さん。え、帝国時報で見た。革新派の有力人物、レーグニッツ知事。マキアスのお父上か。まあ一応は自己紹介をしておこうかな。マキアスの父、カール・レーグニッツだ。帝都庁の長官にしてヘイムダル知事を務めている。よろしく頼むよ、士官学院7組の諸君。